はい、N 理論、今日のドリルです。N を、見ていこう。N を見つけていこうですけれども、第2回目。これは、ユーロ円の、日足のチャートです。チャートを見ると、明らかにダウントレンドなんで、このダウントレンドの N を見ていこうという感じでやっていきます。こうですね。こう N をつけて、こういう感じで N をつけていきます。N をつけて落ちていきます。ちょっとここで飛び抜けちゃったんで、一回 N が切れるんですけど、微妙なところなんで継続ですね。なんかのチャートパターンかもしれません。で、一応ここも抜けたんで見ないですけど、とりあえず N を見るという勉強では、こういう風にトレンドをつけていきますね。で、ここからまた再スタートしています。アップトレンド側も見てみましょう。色変えます。こういう N をつけて1回上がってますね。こっちも、こういう N をつけて、上がっていってますね。もう一通貨見てみましょう。じゃあユーロカナダ。さっきダウントレンドだったんで、今度はアップトレンドをやります。アップトレンド、じゃあ赤でいく。一回途切れて、こうですね。途中に、下げの N をつけてますね。ここから変わっていって、こんな感じでしょうか。もう一回やっていきましょう。ドル円。じゃあこれやっていきましょう。N を見ていきます。一回下がりますね。
から下降トレンドですね。どうなるか。レンジっぽくなります。レンジっぽくなるけど、一応 N はつけてますね。この辺もレンジっぽいですね。この先どうなるかですね。今日の、勉強、ドリル2回目は以上になります。